司ちゃん。ん？僕も嬉しいことがあったら、これからは君に一番に伝えるね。君に悲しいことがあったら、僕も一緒に背負っていく。分け合って、支え合って、そういう夫婦に僕はなりたい。僕を選んでくれたこと、絶対後悔させない。まるでプロポーズみたいだな。プロポーズだよ。大好き。辞める時も健やかなる時も共に寄り添い愛することを誓います。だって僕たちはこれからもずっと夫婦なのだから。